今回はガチャガチャ記録パート5か6ぐらいの動画でございます。今回はめちゃめちゃ可愛いミニリュック、ミニボストンのキーチャームでございます。1回300円でございます。狙うはグレーのリュックサックでございます。さて何が出るでしょうか。私が欲しいのはこちらでございます。リュック型グレー、全部可愛いですけどね、こういうねミニリュックサックの形めっちゃ好きなんですよね。撮ってる？これっぽいですね。今回はボストン型のブルーでした。ピエン。ボストン型もまあ可愛いんですけどね。開けてみるとこんな感じでした。可愛い。思ってたより可愛い感じがしました。色合いもブルーとオレンジというちょっとビビッとめなカラーなので、いろいろなバッグのアクセントにつけるのにいいのかなと思いました。それからね、意外と入りそうな大きさでした。リップとか目薬は入りそうです。可愛いよね。柄がいい感じだなと思いました。こういうカバンにね、ちょいと横につけてもいいかもしれません。やっぱりリュックが欲しいので、もうちょっとやっていこうと思います。さて、次は何が当たるんでしょうか。できればリュックお願いします。おい。お、カプセルのカラーが緑になりました。なんと今度はボストン型の柿の方が当たりました。ピエン。色はね、柿結構好きなカラーなんで嬉しいんですけど、でもできればリュック型が良かったです。まあ、可愛いデザインですよね。さっきのよりこっちのカラーの方がいろんなカバンに馴染みそうな感じはしました。やっぱりリュックが諦めきれないので頑張っていきたいと思います。全5周中3個がリュックなんでね。おー、残念、2連続でカーキのボストンです。ピエン、泣きのもう一回、次こそはリュックよろしくお願いします。頑張っていきましょう。手が震えてます。さてラスト、ゆうちゃん何を出すのか。おー、なんとか秋です。ピエン。ということで今回のガチャは4回中3つがダブリというとんでも残念な結果になってしまいましたが、他にもやりたいガチャガチャがあったので今回はこれで終了にしました。またどこかでリベンジしたいと思います。ではまた明日、じゃあね、バイ。